今や軽量級で無敵と化しているモンスターの活躍は、あの有名ボクサーも一目を置いているようだ。世界ボクシング評議会 WBC は日本時間の17日に2022年の年間賞を発表し、井上尚弥と WBC 世界ヘビー級王者のタイソン・フューリーの2人が選出された。井上はスーパーバンタム級に階級を上げることが正式発表され、次の対戦相手が誰になるのかに注目が集まっている。そんな井上尚弥のことを最優秀選手賞に選ばれたあの男も井上についてコメントをした。今回はことの詳細とネット上の反応を一部抜粋してお届けいたします。プロボクシングの世界主要団体の一つ WBC は日本時間の17日、2022年の年間最優秀選手に全世界4団体バンタム級統一王者井上尚弥と WBC 世界ヘビー級王者タイソン・フューリーを選出したと発表した。年間最優秀選手候補には井上、フューリーのほか、前 WBC 世界スーパーフライ級王者ジェシー・ロドリゲス、WBC 世界同級王者フアン・フランシスコ・エストラーダ、4団体統一世界ライト級王者デビン・ヘイニー、 WBC 世界スーパーライト級王者レジス・プログレースの6人が挙げられていた。 WBC は2022年はボクシング界にとって素晴らしい年だった。スポーツの歴史上最も多くの統一戦を含め、我々が望む試合を見ることができた。これは最高のパウンド・フォー・パウンドファイターの絶対的かつ簡潔な認定に向けた非常に重要な一歩を踏み出したことになる、などとし、すべての賞のノミネートした選手に対し、あなた方は真のヒーローでありヒロインであることを称えます。WBC の一員である我々全員が、あなた方全員を深く誇りに思っています、などとし、各賞を発表した。井上に関しては、デビュー以来、最高レベルのパフォーマンスを続けてきたモンスターだが、2022年の活躍は目を見張るものがあった。井上は無敗の原石であり、3階級を制覇し、2022年にはドネアとバトラーを破り、バンタム級の無敵のチャンピオンになったと評価した。井上は昨年6月、元世界5階級王者で前 WBC 王者ノニト・ドネア、フィリピンに2回 TKO 勝ちし王座を奪取。同12月には前 WBO 王者ポール・バトラー、英国に10回 KO 勝ちして史上初めてバンタム級で4団体統一を達成。今月13日に4本のベルトを返上し、世界4階級制覇を目指してスーパーバンタム級に転級することを発表していた。そんなモンスターの次戦は、アメリカの大手メディアが2団体統一王者のスティーブン・フルトンになる可能性が高いと報じおり、井上が勝てば2階級での4団体統一に大きく前進することから注目を集めている。そんな井上に WBC 世界ヘビー級王者タイソン・フューリー臨戦態勢の井上にエールを送った。タイソンはイボ亭のトミー・フューリーの相手が YouTuber でボクサーのジェイク・ポールとの対戦が決定し、その対戦に向けたプロモーションで登場。インタビューの中で WBC から2022年の年間最優秀選手に井上尚弥と共に選出されたことについてコメント。その中で井上尚弥のことを知っているかを問われると、もちろん知っている。彼は才能に合わせあふれた選手だけど、軽量級では強すぎて敵がいなくて困っているよね、と指摘。あなたと共に1位に選出されたことについてどう思うかと問われると、何も思わないよ。個人的には井上のような才能はなかなか見られるものじゃないと思う、と強調。全盛期のパッキャオよりも上じゃないかな。パワーもスピードも桁違いだよね、と井上の実力を評価。しかしその上で、残念ながら彼が強すぎて敵がいない。これは悲しいことだ。彼がスーパースターになるためには階級を上げるしか選択肢がないからだ、と井上の実力を称賛した上で、強いがゆえの難点を指摘した。そんなフューリーは12月にデレク・チゾラとの復帰戦で勝利し、次はいよいよ WBA スーパー、 IBF、 WBO 世界同級王者オレクサンド・ルーシクとのヘビー級4団体統一をかけて対戦が3月にサウジアラビアで行われるとされている。フューリーはこの対戦に向けてハードなトレーニングを重ねてる。ウシクを倒せば俺が正真正銘のパウンド・フォー・パウンドになる。クロフォードでも井上でもない。
それを証明してみせると気合が入っている様子だった。ここからは今回のニュースについてのネット上の反応を一部抜粋してお届けいたします。軽量級であることや知名度の高いライバルがいないことで井上選手の評価が振り切れないみたいな論調も、確かにそうかもしれない。ただもはや見る側の問題ではないかとも思う。あのスピードや威力がどれぐらいすごいのか、スポーツジャーナリストや元チャンピオンの解説者は見ている人たちに分かりやすく伝えて教えるべきだと思う。同じ画面に映すとヘビー級だけがでかくて威力があってすごいように見えるけど、実際はそうじゃない。体重が左右するのは確かで、ヘビー級はすごいけどパンチの正確さ、タイミング、駆け引き、スピード、フェイントエトセトラ、そういうのを実は画面で見るよりドラマティックなんだってことを、カメラの映し方や解説の仕方、時には CG を使って解説するとか、凄さを正確に伝えるべき。今回の WBC による年間の優秀選出に井上選手が選ばれたことは非常に名誉なことなのではないでしょうか。この投票はボクシングの関係者だけではなく一般のファンによるインターネット投票の2つを合算して選ばれています。ボクシングの老舗であるリングマガジンの関係者による独自のランキングではなく、より世間の反応がこのランキングには反映されています。世界中には多くの人気ボクサーがいる中で、日本人が最優秀選手に選ばれたのはとても嬉しいことです。だからこそファンが次に見たいのは井上選手のさらなる活躍、そして井上選手が苦戦をしてしまうかもしれない強敵の出現だと思います。一時期はノニトドネア選手が井上選手のライバルになり得ると思われていましたが、2人の再戦で井上選手が圧倒的な KO 勝利をしてしまったことで、次々に現れる対戦相手にはどこか物足りなさがあるのは間違いありません。スーパーバンタム級では井上選手自身も欲している強敵は現れるのでしょうか。階級を上げれば体の大きさが違うので必然に強敵が出てくることになるとは思いますが、本当のライバルに出会うことができれば私たちボクシングファンにとっても楽しみが増えることになりそうですね。